およ、ほとばしれ。内向の刃、スキンアタック。風よ、集いて竜巻となれ。ごめんよ、これ以上は無理だ。とでも思っていたのか。使えるものは何でも使うぞ。ものの剣となれ。前から消えずれ。いや超しなる内向の刃、スキンアタック。
球よ焼き尽くす。風よ集いて竜巻となれ。砕け散り、いやこれがアルハットをやら。力であれが平和を守る。うおっ、俺は強くならなきゃいけねえんだ。面白かった。ヒヘロイ
内向の刃突きうがて。内向の刃突きうがて。